スキーの発音。お前やってなかった。ごめん、ドラムあれだったわ。いやいやいや。スエロ。どうもスキーの発音。ケントと、モータと、タツキと、オダナカと、マサキと、どうも坂田ドラムスです。よいしょ。またコラボしちゃった。イエーイ。第2弾ですね。で、まあ何やるかっていうと、僕らバスケット大好きで、なんかバスケット使った企画やりたいなって、最近 TikTok のフォロワーさん結構増えてきて、そうだね。600、ありがたいことに。まあ、ね、27人フォローしてもらって、ありがとうございます。ありがとうございます。すごいだよね。感謝です。俺らみたいなさ、その辺の人たちがさ、いや、そうそう。600人の方にも見てもらってるっていうのが。でも、そう、そのフォロワーの内訳をちょっと見て、日本人 20%、韓国人 5%、中国人 5%、うん、あれ、まだめっちゃ余ってない？残りのパーセンテージがタイ人だった。そうなんだ。半数以上ぐらいタイ人。まあ、日本に受けてないんですけど、海外で受ける。悲しくね。っていうことが分かったんで、あ、僕らじゃあ日本語で喋ってらんないなって。思ったんですグローバルに行けなきゃいけない、これから。なるほど。受けるためには。うん。ということで、今回の企画。日本語禁止バスケットダイメの通りだね。ダイメの通りです。なるほどね。日本語喋っちゃいけないんだ。語学力をつけてって、グローバルに受けていきましょうっていう、まあ。学ぶ要素どこにあるで、このバスケのね、最中に日本語喋ったらなんかあるのかと。ペナルティ的なことですか？罰ゲームなんですけど、とある方に来ていただいてます。旬じゃないですか？旬じゃないんですよ。確かに。旬もゲストだけど。ある方に来ていただいてるんだよ。もう一人。もう一人いるから。もう一人ですよ。本物が。それが、こちら！ということで、スペシャルゲストのパクニーに来ていただきました。ありがとうございます。スペシャルゲストの。スペシャルゲストです。そうなんだ。彼はね、この企画の肝です。まあ見ていただいたら分かる通り、彼、黒帯なんですよ。めっちゃめちゃ普通に柔道上手い人なんですよ。例えば、たつき、日本語喋りました。なったら、たつきは、あっちのマットまで連れてかれて、パクニーに、スパーン背負い投げされます。黒帯に背負い投げされます。絶対。おっかねー。ハーフコートの 3-on-3 で、20分。で、まあリバウンド取ったら交代で。じゃあ、チーム決め、行ってみよう。違います。のんけです。お願いします。はい、ということで、チーム分けしました。こっちの白いのが、ボーダーチーム。それ以外は、もう、たつきチーム。アシクサチームで。アシクサチームです。キャプテンです。キャプテンチーム。身上の都合により、4対4に変わりました。もうやっていきますか。おっしゃ。日本語喋ったら、彼に背を投げされます。じゃあ、20分始まります。レディーゴはい。
近いね。うわ、怖っ。やばいっしょ。流れが分かんない、ちょっと足ずれて。たぶん黙ってて。うわっ、やばい、やばい。大丈夫、助け、助け。待って待って、滑り台って。おーい、頼むよ、クロー。投げる途中でさ、あ、やべえ。ちなみにどうしたら次のダメージの方は、うん、半分ない。半分ない。食らわない方がいい。食らわない方がいい。あ、またまた、ね、いいよ。ワールドフォア。まさに来た。あ、アイスティックジャパニーズ。ウエウエ、アイスティックジャパニーズ。ウエ、ピースティックジャパニーズ。ウエ、アップノウエ。布団っていいね。痛みは正直そこまでなかったけど、ズシンっていう重みはすごかった。でもやっぱり引っ張って上手だ。たつきアンラッキーだよ、ね、たつきはね。やばい。発音よく。やばい。ああ。箱に背負い投げお願いします。3、2、1。おお。今日2回目。さっきよりアウチ。あ、もう喋れないからね。Okay!
認お願いします。いやちょっとなんか危なかったね。やばい。大丈夫でした。死人出る。いや、あの足の裏やばかったよ。落ち着いたもんね。ああ吸収だから。いったWe'll be right back.
ボール。ちょっと待って。はい。もうね、みんな声枯れてる。疲れてる。ちょっと安心そうです。すいませんね、ちょっと。ということで、日本語禁止バスケットボール、終わりました。よーし、どうした皆さん。楽しかった、楽しかった、楽しかった。楽しかった、楽しかった。楽しかった。日本語大事だね、本当に。ソーリーしか言ってない。ゴーゴー、イエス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 。英文じゃないんだよ、単語。結論、背伸びしない方がいい。背伸びしないで日本語を使っていきましょう。はい、グローバルの。グローバル化やめました。世界進出は早い。怪人に日本語覚えてもらおう。いや、そっちの方がね。では、怪人の皆さん、オープンカー。バイバーイ。お疲れ様です。あれ、ケント楽しかった。なんかケント毎回、オーラーってくるんだけど。毎回やってもどうかな。